遺言アイドルが血縁関係がなくても残せるんですか？友達とか、友達でも大丈夫ですよ。残せるんですか？遺言書に書けばね。あとはじゃあ全く関係ない、片思いしてた人とかも残せるんですか？残せます。おおじゃあ生きてた時に推してたアイドルがねいたとして、アイドルに残すとかもできるんですか？できます。聞きました？